お願いします。みんなやっほー、田上ルナです。今夜の11時でお風呂も入って、もう全部歯磨きも終わって、全部あとはマウスピースつけて寝るだけという状態なんだけど、ちょっとみんなに緊急集合してもらいました。はい。というのは、一つはちょっと告知をさせてください。告知というか宣伝お願いします。この指輪とこのネックレスがエピックから新作で出たので、ぜひチェックしてください。これはまだ出てないけど、このリングは出てます。もう一つ十字架の方も出てるので、よかったらチェックしてください。はい、ということ。もうそれは宣伝はもう終わり。はい。で、あともう一つ言わして。この前フリマに来てくれた皆さん、本当にありがとうございました。もうみんなといい時間が過ごして、なんか思い出が増えたって感じで、いつもなんか会えないじゃん。こう DM とかコメントとか、なんかこうトップ画とかでは認知してても、実際会ったことないし顔もわからなかったから、直接こう会えて話せて、この子はこういう子なんだ、この子はこういう子なんだみたいな、こういう見た目なんだ、こういう喋り方なんだみたいな感じのことを実感できて、本当に楽しかったし、本当に嬉しかったです。なんかプレゼント持ってきてくれた方も、お手紙くれた子も本当にありがとう。またね、今週の土日にポップアップがあるので、よかったらぜひお待ちしてます。本当にありがとうございました。嬉しいです。もうなんか涙なんかこんな私のために東京から来てくれたりとか、愛媛から来てくれたりとか、広島から来てくれたりとか、本当にそんな感じで、もう本当に幸せで嬉しかったです。ありがとう。ということで本題に入っていきたいと思うんだけど、ルナが最近上げた投稿があるんだけど、その投稿のコメントで、なんか露出が多すぎ、最近露出が多くて、自分安売りしすぎみたいなコメントがあったの。それに対してルナのニャンコが、なんか何がいけないのみたいな、露出の。別になんかそういうファッション好きな子はいるし、別にいいじゃんみたいなことを言ってて、でそれに対してまた最初のコメントしてきた人が、でも海外の人ならまだしもルナさんは日本人ですよねみたいな感じで送ってて、でそのニャンコがまた日本人はやっちゃダメなのみたいな、露出しちゃダメなのっていうその物議がかまされてて、それを見てたんだけど、ルナも一つ言えば、ルナのやりたいことやってるだけ。ルナのやりたいファッションをしてるの。毎日服を決めて、誰になんかみんなにこう思われたいとか、みんなにこう見られたいとか、そういう感じで選んでないし、谷間が見える服とかでもなんか自分が着たいし、可愛いと思っていいなと思ってるから、そういうファッションしてるわけであって、誰のためでもねえの。わかる？自分のためにやってるの。自分が可愛くなるため、自分が綺麗になるためにそういう服を着たりとか、なんかこういろいろ外見にこだわってやってるわけであって、お前に見せてるわけじゃねえよって思ったのよ、その時に。そうで、なんか外国人じゃないから、日本人だからダメみたいな。どういうこと？それは本当にどういうこと？意味がわからない。日本人だからいい、日本人だからこの格好をしなければいけない、外国人だからこの格好をしなきゃいけないっていうのないと思うんですよ。外国人だからいいとかね、そうじゃない。何がいけないのって思ったの。そうで、いやもうそれだったらみんなその最終地点、着地地点が自分はそういう風に個人的に安売り、谷間を見せたり露出をする格好イコール安売りという風に思っただけですみたいなことで終わってたんだけど、だったら思うだけでコメントするなって話なのよ。ルナに向けて言いたかったのよ。それを思うだけじゃとどまらなくて、だからコメントしたわけであって、思うだけですだったらコメントするなって思うの。思うだけだったらそれでいいじゃん、別に。そうやって思うのは自由ですよ。そうやって思う人もいるし、中には逆に別にいいなと思う人もいるし、露出がちょっとノットっていう人もいるじゃん、中には。それは別にいい。もうその人それぞれあるんだからさ。それをそうやって文字にしてみんなが見える公共の場でって、それが問題なわけ。
それでしかもその外国人だったらいいっていうか日本人だからダメみたいなそういうことを言うじゃん。それは違うの。別にルナはそういうことを言われても自分は違うから、その人の勝手の憶測じゃん。安売りに見えてるとか、本当にその人は見えたんだったら事実だと思う。それがその人の考え方。そうでも別にそう見せてるわけじゃないし、自分を安売りしてると思ってない。だからなんかそれを見てそういう考え方の人もいるんだというふうに思いましたね。なんかルナはそういう考えじゃないし、別に谷間を見せても可愛いなって、そういうファッション可愛いなと思うタイプだから、全然そういう感情が湧かなかったの。なんか安売りしてるとか、ルナ自分の人生の中で安売りっていう言葉あるわ。ある。思ったことある。自分にはないけど、あるけどファッションではない。ファッションではこの人安売りしてるなとか、このファッションしてるから安売りに見えるなって、そういう感情を持ったことはないんだけど、行動とか言動ではこの子なんかこう安売りというか安っぽい女に見えるのになとかいう思いになったことはあるんだけど、ファッションではそういう感情になったことがないから、そういう人もいるんだっていう今回は気づきというか学びを得ました。別に好きな格好してよくね。でそれがもし嫌なんだったらあなたに害を及ぼすんだったらみんなって話なの。それでも見てるってことは好きだからじゃん。そう好きっていうのは分かってんの。コメントしてくれた方がルナのことを好きだから見てる、だから気になってそういうコメントもしちゃうしっていうのはめちゃめちゃ分かる。そうだから別にルナもそのコメントは消さないし消すつもりはないし、でもそれでねにゃん子たち他の子たちが嫌な思いをするんだったらそれはちょっとノートです。いろんな人にルナは自分の投稿した写真だったりとか YouTube とかいろいろ TikTok とかも全部 SNS そうなんだけど見てもらう機会があって、だから本当にその見てる人の数分感情があるし、人それぞれ意見があると思うから、別にみんながみんなルナのことを好きとか可愛いとかおしゃれとかそういう風に思ってくれると思ってない。そういう別にそんな期待はしてないし、自分と感覚が合う、感覚っていうかいろいろセンスとかなんかそういう服とかそういう好みが合う人がフォローしてくれてルナのこと好きになってくれたら嬉しいなというふうに思うんだけど、他人の外見のことをとにかく言ってくる人いるじゃない。なんかブスとかキモいとかなんかデブとかなんかこういうとこがなんとかだとか、そういう人って大体ブスなんだよね。心もブスだし、どんだけ可愛くてもブスなの。心がそんなこと言う人はブスなわけ。もし自分が心当たりあるなみたいな、そういう言っちゃってんなみたいな人に対して思ってるんだったら今すぐやめた方が可愛くなれるよ。本当に自分がもうその言葉が返ってきそうで嫌なの。ブスになりそう、なんかブスって言うたびブスになりそうで、キモって言うたびキモい女になりそうで嫌なの。そう理解可能？ルナってなんかよくインフルエンサーって言われることがあるんですよ。インフルエンサーとか YouTuber とか TikToker とか、自分は何者なのっていう、何がしたいの、何なのっていうことが思い浮かんできて、インスタグラマーはいいのなんかインスタグラマーはそうだと思う。インスタグラマーだと思う。写真載せたりとか、インスタグラマーっていうのがどういう使い方をするのかわからないけど、ルナの中の定義では写真を載せたりとか、写真を通してみんなに魅力をアピールする自分のことを紹介したりとか、なんかもうそういう写真を通して伝えるっていうことがインスタグラマーだと思ってるのね、ルナは。だからルナはそれに関してだったらインスタグラマーだと思うから、インスタグラマーのルナちゃんはいいんですよ。だけどインフルエンサー TikTok、YouTube を本当になんかって思うことがあって、だから何者なのルナって。別に何者にもなりたくないわけ。なんだろう、なんかね、何なんだろう。他の大人とかみんなは何の人ですかって、何者なのっていう質問をねよく聞かれるんですよ。ルナは何者にもなりたくない。頼むルナがいいの。そう
系統も頼むルナ何言ってんのって感じなんだけど、でも本当にそうなの。よろしくあとこの前初めて放狂を疑われました。お祝い事ですよこれは。ルナは整形したいところランキングナンバー6ぐらいに放狂っていうのがあって、上位ではないんだけど、もう放狂しかないなっていう時に放狂したいなっていうのは思ってんの。なんか形を保ちたいとか、ちょっと胸も大きくしたいっていうのはあるんだけど、だから放狂はしてないし、放狂もししてるならもっと入れてるわって思うんですよね。放狂してるぐらい綺麗っていう意味では本当に嬉しいんだけど、してねえからお願いしますよそこらへん。でもなんかちょっと嬉しかった嬉しかったです。ありがとうございます。あとさ、友達の話なんだけど、友達がもう本当になんていうの、クズ男しか好きにならない友達がいて、それ本当にクズだよみたいなって言うんだけど、遠回しにね、いややめといた方がいいんじゃないみたいな、そういうちょっともっとなんじゃないみたいな、その人は言うんだけど、なんかその子は、いやでもねみたいな、会ったらいつも可愛いって言ってくれるし、優しくしてくれるし、おごってくれるし、なんかいろんなとこ褒めてくれるし、自己肯定感も上げてくれるし、めっちゃいい人じゃないみたいな。いやいいんだけど、それはいいんだけど、自己肯定感上げられてそれはいいんだけど、やめといた方がいいよって本当に思うところがあって、てかその理由として、まずね、その人のインスタを見た時にフォロー欄が全員女、ほとんど女だし、なんかしかもその変な女なの、変な女っていうか、みたいな、そっち系かっていう女の子たちばっかりで、その時点でちょっとやめといた方がいいっていうのがあって、でプラスやっぱり女の子を可愛いとか優しくするのって下心あるからじゃん。だし慣れてんなって思うのね。だから一回しか会ったことないんだよ。一回しか会ったことなくて、で最初の電話から会ったことない時から可愛いとか、なんかこう何々ちゃんのこういうとこいいよねとか、声可愛いよねとか、なんとかなんとかだよねとかいうのを言われてたらしくて、黒ダメ、もっともうレーダーがピーンって反応するな。もうそういう人はダメだと思う。慣れてるし、言い慣れてるし、それは可愛いって言うわ。最初に落としたいから、やりたいから、そう言うわ。当たり前じゃん。そんなの騙されちゃダメ。でも分かんないのよ、まだその時点じゃ。そんな遊んでないけど可愛いっていう人もいると思うし、でもね、大抵遊んでるから、大抵遊んでるし、遊んでなくて言い慣れてない人言えないから、そういうの。そうだからちょっとみたいな。でも分かんないのよ。いや美化するからね、自分のこと美化するし、自分いいようにね話を作り変えるし、こう好きなモードに入ってたらピンってこう切り替えるのよ。こう別に普通のこと言われてたとしても、私のこと好きだから可愛いと思ってるからこういうこと言ってんでしょみたいな、向こうがそういう風に置き換えちゃうから、好きなこのモードに入っちゃうと友達が、いや違うんだけどなっていうのをね、いつも思って聞いてるんだけど、多分みんなもそういうことあると思うの。でルナも多分恋愛モードに入って、そういう好きとか、なんかこうちょっと最初ら辺の時とか、まだ好きかどうか分かんないお互いみたいな時はそういう感じなのかもしれないけど、クズ男というかやめといた方がいい男の人の特徴はやっぱりそこですね。すぐ可愛いって言ってくる人とか、その一発目でとか、あとそのインスタのフォロー欄女ばっかりっていうの、あと呼び捨てで呼んでくる男しょっぱなから呼び捨てで呼んでくる男はちょっとレーダーが発動しちゃう。俺らはね、そこをまず見る。あと逆にね、男の子の視聴者さんあんまいないのかな、いないと思うんですけど、クズ女というか、あんまりよろしくない女の子の特徴も言いますね。男の子も言ったので平等に行きましょう。そこはルナが女の目線から同じね
同性同士で見てて思うのは、やっぱ人によって態度変える人、ちょっとノットっていうか、友達としてもノットだし、やめといた方がいいと思う、本当に。でもね、男は分かんないのよ、それが。うまいようにやるから、女の子っていうのは頭いいからね、そういうとこは。そうだからあんまり分かりづらいと思うんだけど、態度を変える女、そして一番手っ取り早いのは周りの友達を見てください。女の子の、その好きな女の子の周りの友達見たら一発で分かるから。違う子もいるよ、中には。そういう周りはこういろいろやばいっていうか、こうなんていうの、ダメ女っていう友達がそうでも、その子だけはそうじゃないっていう可能性もあるし、それは一概には言わないんだけど、だいたい友達見たらもうねって感じでわかるから、友達に会ってみるとかもいいかもその子のやっぱね、友達は鏡、自分の鏡というかという風に言うし、似てるような子たちが集まってくるっていうのは本当だと思うから、あるのはそうだね。女の子はねちょっと難しいよね。自分で言うのもなんなんだけど、見る目あると思うの男を見る目があると思ってて、だから絶対にね、そういうなんか変な男には捕まらないと思ってんの。もし例えばなんかいいなと思ってご飯とかそういう遊びに行って、ちょっとでもなんか違和感があれば、もうすぐルナ切っちゃうし、もう無理、連絡も取らないし無理だなって思っちゃうから、もうすぐノットになるのね。だから基準、自分の中でのこれは無理、これはいい、これは無理、これはいいっていうのがはっきりあるから、そういう悪い男に引っかからない気がする。自分でそういうのがあるから、ちゃんとそれっていうのは経験もある中にはあるんだけど、ほとんどが聞いてきた話とか友達の体験談とか、周りにそういう失敗、いわゆる失敗というか、いろんな経験をしてきた友達がいるから、その話とかを聞いて、絶対ルナはこういうのにはなりたくない、だからこういうのに気をつけようとか、そういうので学んできたの。自分の実体験もあるよ。こういうやつ無理だなとか、ルナに対してこういう扱いをしてくる男は無理みたいな。23歳なんだけど、まだだけどもう結構男を見分ける能力はあると思うんですよ。だからルナに恋愛相談してきた方がいいよ、みんな恋愛相談受け付けますよ、本当に。結構プロというか結構いけると思う。見る目あると思う。何の話って話なんだけどね。あとルナの地元の友達とかにたまに言われることがあるんだけど、ありがたいことに今、インスタのフォロワー 7.2 万人いるんですよね。本当にありがとうございます。みんないつも見てくれて、ルナを見つけてくれて、見てくれてありがとうございます。そうで 7.2 万人いるんだけど、で地元とかに帰ったりとか、地元の子から DM 来たりするんだけど、ルナが遠い存在になっていくとか、なんかもう誘いづらいみたいな、遊びに誘いづらいみたいなとか言われることあるんだよ、仲良かった友達に。それほど悲しいことはないっていうか、なんでみたいな。ルナはルナだし、何も変わってないし、ルナもね、見た目は変わったよ。見た目はもちろんグレードアップして可愛くなったんだけど、いやそれ以外中身はルナだし、頼むルナのまんまだし、なんでそんなこと言うのって感じなのよ、こっちからしたら。でルナはそういうなんか態度を取ってるわけでもないし、何がダメなの、何がそうさせてんのって思ったら、やっぱり数字なんだよね。7.2 万人っていう数字、やっぱりその普通の人っていうか、そういうあんまりSNS やってない子からしたら 7.2 万人っていう数字は大きいわけであって、それを見たら、うわめっちゃすごい、めっちゃフォロワーいるってなるわけなんですよ。ルナが遠い存在になっていくっていうのは、分からなくもない。確かに分からなくもないんだけど、ルナの性格を知ってていつも話してる上でそれを言ってくるのよね。ってなんか悲しい気持ちになったんですよ。なんか今後例えばね、めちゃめちゃ有名になって
もうなんかみんなが知ってる、誰もが知ってる頼むルナみたいになったとしても変わりたくない。ルナはルナでいたい。ずっとこの頼むルナでいたいの。だからもしなんかこいつ天狗になったなとか、こいつなんか悪いように変わったなと思えば言ってくださいね。はい、お願いします。ルナちゃんはそんな人じゃないでしょ、もっとだよって言ってほしい。じゃないと気づかないからね、言われないと。それでも気づかなかったらもう終わりもんですよ、その時の私は。だから言ってほしいな。あんまり友達っていうのがいないので、みんなが友達だからさ、ファンのみんなが。だから言ってほしいな。お願いします。だから今日はこの話をしたくてみんなを集合させました。てかこのリングがプラプラになっててめっちゃ可愛いんだけど、プラプラさせてこう。でこれを作った理由としては、プラプラさせたいというか、こう手を動かしたい、手をもっと動かしていきたいという感じで作ったので、そういう感じ、もっと動かしていこう。これつけて可愛いじゃんね。なんかあんまなくない？こういうなんかあんまないっていうか見たことないんだけど、こういうチャーム付きのチャーム型リングっていうか、だいたいさこう止まってんじゃんリングって。だから珍しいなと思って作りました。お気に入りちゃんです。めちゃめちゃ可愛いの。でもう一個あるんだよ。ほら可愛いでしょ。こっちは十字架のクロスチャームリングちゃんです。可愛いじゃん。どっちなんかどっちもタイプが違う。こっちは可愛い系じゃん。で差し色なんじゃん。ほらこっちはかっこいい系でもいけるし、綺麗めでもいける。バリ可愛くない？なんか自分でデザインしたんだけど、めちゃめちゃ可愛くて気に入ってるんだけど、恐ろしない可愛い。ポップアップで置くのでぜひ来てください。これプラプラさせてこう、みんなで。可愛いじゃん。なんか揺れてるのをこう揺れるじゃん。こういうの見たら男の人ってドキッとするらしいよ。誰調べって感じなんだけど、なんか前なんかで見た気がする、本かなんかで。だからイヤリングとかもこういう動くやつだったら可愛く見えるらしい。だから指も可愛く見えるんじゃねみたいな。嫌なこともたくさん、生きてたらね、嫌なこともあるだろうし、でもあるんだけど、それはもうしょうがないわけ。もうしょうがないんだけど、それを越すぐらいっていうか、それを忘れるぐらい楽しいことで埋めちゃえみたいな感じで、これからもルナの動画を見たりとかインスタを見たりとかいろいろして楽しもうね。まあ自分が本当に一番楽しいことが一番最優先事項。そしてその次にルナの周りの人とかみんなにゃんこたちが楽しくなるようなことをこれからも発信していったりとか、こうみんなに元気が出る、勇気が出るようなことを届けれたらいいのかなっていう風に思ってるから、よろしくなんかみんなもこう悩みとか、なんかこう苦しいことと悲しいこととかあったら相談聞くし、なんか DM してきて、でルナももしそういうのがあったらみんなに言うし、だからそういう時は聞いてね、集合してね、絶対によろしく。そこら辺よろしく。ということで皆さん、今日も見てくれてありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。